ダナとレナ、身分の違いはあっても、ここには互いへの思いやりがあった。その宮殿でレナ人と戦うことになる。今俺たちが戦っているのは、それを終わらせないためじゃないか。諦めるな、キサラ。締めていこう。これで壁を消せたか。スルドの資質に隠すとは、ふざけた真似を。それもここまでだよ。ああ、スルドの間に急ぐぞ。奴隷に裏切り者、どちらもこの宮殿への立ち入りを許した覚えはないぞ。本当にあなただったのですね、ケルザレク様。口を聞く許しを与えた覚えもない。わきまえろ、奴隷が。これがあいつの本性ってことらしいな。どこにもへそ曲がりはいるってわけだ。いや、結局あいつが普通なのかも。ケルザレク様、メナンシアのスルド第一の側近ともあろう方が、なぜ反逆を。好きであの軟弱者に仕えたわけではないわ。奴隷の身では知るまいが、力ある者はスルドの座を争い、及ばずは問答無用で、新たなスルドを主と仰が我らの定め、そこに選択の余地などない。それでも主が王を目指すなら使いがいもあった。だがデュオハリムにはその意思がなかった。そうだ、それがどういうことか貴様らにわかるか。栄達の望みもないまま、スルドブリガが終わるまで耐えねばならぬこの屈辱。俺たちダナのことはまるきり抜け落ちてやがる。それで裏で暗躍し、それを知った兄を闇に葬った。全てはこのメナンシアを正しい姿に戻すためだ。レナとダナ、
支配者と奴隷のあるべき秩序の形を。黙れ！何が正しい姿だ？何があるべき秩序だ？兄は、兄さんは、真剣に誰も傷つかずに住む世界を夢見ていた。代わりにお前は、あの死の湖を作った。お前は、お前は兄さんの仇だ。覚悟！水の力では終わらせないから。
突っ込んでくるぞ。それを止めるためにこの盾がある。分かった。崩れた。ここで決めてやる。バカよ。レンガだ。マグナル。炎よ。レンガだ。火の精霊術を切ると傷を寝るな。癒やされる。ファーストエイド。これでいくわ。かなり追い込んでいるぞ。まだ弱かないで。そうだ、何があるかわからない。燃えろ。奴隷風情が。スルドにとって変わる望みもこれまでだ。とって変わる？バカな。スルドの資格はマスターコアだ。我々が勝手にできるものか。なら、お前は何がしたかったのだ？自分の主を見限ったんじゃなかったのか？そうとも。だが、スルドは他にもいる。他にも…それは…うわぁ！それでガテンが言った。デュオハリム！今までどこにいたんだ？後始末だ。ケルザレク、もう作ることはできない。エルガイの果実？生産施設まで突き止めなさったか。そうだ、もう跡形もない。だが疑問が残った。この果実は明らかに尋常のものではない。それにあれだけの説、お前の一存だけでどうにかなるものではない。なるほど、多量の差し金だったとはな。ミハグサールか。今さら聞いて何となさる。どうせ、こたびのスルドブリガは間もなく終わる。閣下にも懲罰が下るやもしれませんな。罰ならすでに受けた。これをもって、スルドとしての最後の務めとしよう。行け、ミハグサールなり、ガナスハロスなり、お前がふさわしいと思う主のもとへ。いいのか、兄貴の仇だろ。そうだな。でも所詮あの男はありふれたレナの一人に過ぎない。そうですね。結局この国の共存は幻だったの。あれはダナ人たちがケルザレクの手の者を破った声だ。ダナ人たちがレナ兵を。中心はダナのコノエ兵と共存派のレナ人、それと僅差の猫とか言ったな。あんたがそいつらを取りまとめたのか。結局経緯はどうあれ、あんたの夢に救われた人たちがいるのは事実なんだ。そして今はそれを力を合わせて守ろうとしている。
それは幻なんかじゃない。だとしてもそれはもう彼ら自身のものだ。そこに鋭は不要だろう。どこへ？鋭ブリガを終わらせに。そして二度と繰り返させない。鋭ブリガが続く限りこの国に真の平安はない。鋭ブリガはダナだけの問題ではないわ。レネギスやレナ本国ともことを構えることになるわよ。承知の上だ。この夢を10年で終わらせないためにはそうするしかない。それが私の償いだ。まやかしを本物にする気になったんだな。筋は通っているわ。ただ難しいというだけで。だったら俺たちと一緒にやればいい。なんだと？俺たちはダナを解放するために戦っている。あんたはこの国を守りたい。やることが同じなら協力した方が確実だ。違うか？ダナの解放者とレナのスルドが協力？面白いことを言う。だが客に招き返されれば応じるのは礼儀というものか。回りくどいんだな。おい、キサラがいないぞ。どこへ？ことが進んで一人になりたくなったのか。考えたら身内をなくしたばかりなんだよな。私たちにしてもまだ倒すべき鋭が残っている以上、これ以上の長居は無用だわ。今さら彼女に危険があるとは思えないし、ここを離れて先を急ぐべきよ。それはそうだな。あんたはいいのか、デュオハリム？彼女に関して今の私に何か言う資格はない。分かった。できれば挨拶くらいしたい。町を出る道すがら探してみよう。ケルサレクを追って行ったとか。彼女はミキウダに託されたものがある。軽はずみなことはしないと思う。きっといろいろ考える時間が必要なんだ。その後どうするかは彼女が決めることだ。
さ、目的。敵地に着いたわよ。あいつをぶっ容赦しないわよ。終わりだ。早くの前に火の精霊。うまくいくかな。爆体だ。一つ持つ。私がやるわ。壁を。これじゃ危ねえぞ。落ち着けろ。もう落ち着いてるって。くだっ。終わりだ。
目的地に着いたわよ。よし、できた。みん、君たちはシスロディアから来たのだったな。ならば来る時の門ではなく南の門に向かいたまえ。どうなんだ？あ？よし。おい。
結局キサラ戻ってこなかったね。いつの間にかいなくなってたな。どこに行ったんだか。これからこの国はどうなるんだ。本当にダナ人とレナ人がうまくやっていけるのか。結局俺たち大したことしてないよな。この国にも壁はあった。だがここの人たちはそれを自分たちの力で壊すことを選んだ。それに口出すべきではないと思う。まあアルフェンがそう言うならそれでいいけどさ。ん？じゃあ金さんの猫のこと泣かせたわよ。ええ、彼の分まで私が。来たようだな。ザーレの世話をお願いね、ラギル。ええ、あなたも気をつけて。俺たちを見送りに来たのか。もう一人道連れはいらないかと思ってな。え？構わないが、ただてっきりあんたはこの国の立て直しに残るものだとばかり。それも考えた。だが思うところがあってな。兄さんが死んだ後ずっと考えていた。何がいけなかったのか、どうすべきだったのかを。共存の夢によって私たちが救われたのは確かだ。問題はその後だ。私の過ちはその夢をあまりに盲目的に受け入れてしまったことなのだろう。与えられた理想郷、その中に安住して自分で考えることをやめていた。それが私の罪だから。兄さんは死んだ。ミキウダのことはキサラのせいじゃないよ。そうかもしれない。でも私は兄さんに託された。多分それは与えられたものではダメなんだと思う。それが何なのか私はもっと考え学ばなければならない。だから俺たちと行きたいと。そうだ。それに私が外で戦えばそれだけこの国に対する脅威を減らすことにもなる。君は私を殺したいものだと思っていたが。あなたには感謝しています。それは本当です。恨みもしません。ですがもう使えることもしません。私は私の信じた夢のために戦います。どうかあなたもあなたを信じた者、そして今なお信じる者のために戦ってください、ティオハリム。わかった。私ももはやスルドではない。なんかいきなり大所帯になったな。それで次はどこに行くんだ。ミハグサール、ヨモの風集う谷。
さらの盾ってあんなに大きいのに軽々と回してすげえよな。そうか、見た目ほど重くないんだが。でもあれで守られるとすごく安心感あるよ。守るか。思えば私はずっと守ることに身を捧げてきた気がする。この衛兵になる前からだ。だからお前たちを守るのも私にとってはある意味自然なことなんだ。私は別に必要ないわ。頼むつもりもない。それで構わない。私が守るのは頼まれるからじゃない、守るべきだと思うから守るんだ。あなたもです、ティオハリム。私も。あなたの目的は私のそれと重なります。ならそれは私にとって守る価値があるものです。俺も守られっぱなしになる気はないが、気にかけてくれるのはありがたい。改めてよろしく頼む、キサラ。ああ、任せてくれ。結局ケルザレクは何がしたかったのかしら。何って、そりゃ自分は玉座でふんぞり返って部下にティオハリムを始末させる気だったんだな。スルドに挑んでも勝ち目がないことくらい分かっていたはずよ。彼は立てこもったりせずにさっさと逃げ出すべきだった。逃げ切れないと思ったんじゃないか。結局は同じことになったが。やけくそになっての一か八かってか。考えようによっては彼もまた私の犠牲者かもしれん。あ？スルドブリガはレナの至上命題。私はそれを拒否したのだ。彼にとってはそれがひどく衝撃だったのだろう。序列に背いてまで反旗を翻すことを決意させるほどに。何度も言うが、メナンシアの共存はあんたのその拒否があったからこそじゃないか。理念あってのことではない。誇れるようなものではないのだ。泣き言なら他でやってもらいたいわ。行動すると決めたそばから。シオン。いや、彼女の言う通りだ。この話はもうやめにしよう。